皆さんこんにちは。アントビデオエキシビジョンにお集まりいただきありがとうございます。この動画はアリを飼育されている愛好家の皆さんにご自身で飼育されているアリの動画を撮影していただき発表していただくイベント動画です。飼育歴、地域、飼育種、飼育方法などアリの楽しみ方は千差万別です。このイベントを通してアリ飼育という同じ趣味を持つ方々と自分のアリをシェアし合ったり、新しいインスピレーションをもらったりできる機会となれば良いなと思っています。今回はたくさんの皆さんにご参加いただきました。どうぞ最後までごゆっくりお楽しみください。また、進行ナレーションは私、アリのエンサイクロペディアが務めさせていただきます。皆さんどうぞよろしくお願いいたします。ではまず北間さんのアリを見せていただきます。北間さんはアリ飼育歴6ヶ月ということです。見せていただくのはトビイロケアリのコロニー。女王が1匹とワーカーが10匹程度でしょうか。今年の7月に新女王を採集された初期コロニーということです。飼育にはこちらの石膏巣を使われているようですね。はい、このように3コロニーいるようですね。丸型の、小型の石膏巣に入っていて、蓋の部分に1つ細工が施されています。このように蓋の部分にも石膏がついていて、蓋面の、乾燥した石膏と、床面の湿った石膏の色を比べることによって、床面がどれぐらい湿り気があるのかを確認できる仕組みだそうです。これすごく便利ですね。特にこういった小さな石膏巣の場合には、結構湿度の管理が難しいので、こういった仕組みがあるととても便利だと思います。良い仕組みですね。でこのトビイロケアリなんですけれども、北間さんが初めて自力で採集した新女王だということです。これはもう思い入れひとしおですよね。またアリを飼育し始めたきっかけというのも教えていただいたんですけれども、ナショナルジオグラフィック、通称ナショジオですね、科学系の、サイトですけれども、そちらでアリの飼育というのは初めて知り、興味を持ちました。その時は、そういうのがあるのかという思う程度でしたが、そのうち下を向いて歩くようになり、6月中旬くらいの昼休みに、道を歩いていたら今まで見たことのないとても大きなアリを見かけました。おそらく黒オオアリか胸赤オオアリの女王らしいもの、捕まえようとしたんですけれども何も持っていなくて、ビニール袋を持って戻った時にはいなくなっていました。手で捕まえて持っていけばよかったかと、しばらく悔しかったです。で、ヤフオクで思わず黒オオアリと胸赤オオアリのコロニーを買ってしまいましたということですね。これは悔しいですね。でもちょっとそういった、きっかけと、思いを超えてこのトビイロケアリを入手されたということですね。ということで、まずは北間さんのトビイロケアリ、シェアしていただきました。ありがとうございました。次に川博さんのアリを見せていただきます。川博さんはアリ飼育歴3年ということです。見せていただくのはチクシトゲアリのコロニー、こちらのコロニーですね。このチクシトゲアリは2年目のコロニーで、飼育室に加湿したのをきっかけに、餌場にコロニーごと移動したままになってしまいましたということです。ということは別の、居住スペースにもともと住んでいたということですかね。で今では、壁についたままで、さなぎや幼虫なども高いところにくっついたままですということですね。確かに壁にくっついた状態になってますね。結構他の種類でもあることかと思うんですが、湿度が、加湿しすぎたり乾燥しすぎたりすると、アリが好む方に移動してしまうというのがあるんですが、チクシトゲアリに関しては、樹上種で結構乾燥した枯れ枝などにコロニーを作ることが多いので、より乾燥したスペースに移動してきたという状態かなと思います。
右下の方にチューブが見えるので、これがもともと住んでいた居住スペースの方につながるチューブですかね。そして真ん中にコロニーがいるケースがあって、左側に餌場がありますね。餌皿にはペットボトルキャップを使われているようです。自作できる餌皿として、これ以前に僕も使っていたことがあります。コメントとして、お尻フリフリ歩く姿がとても、可愛くて愛嬌たっぷりですというコメントをいただいてます。これトゲアリの仲間、見たことある方はわかると思うんですが、お尻が結構丸っこくてですね、歩くのがゆっくりなので、トゲアリの仲間可愛いアリですね。ということで、筑肥トゲアリの2年目の頃にシェアしていただきました。川広さんありがとうございました。次にイズイフォトグラフィーさんのアリを見せていただきます。南アフリカの方で飼育歴は2年ということです。見せていただくのはホンハリアリ属の一種の新女王。9月に採集された新女王で、試験管の中で、管理をされているようです。すでに卵が生まれてますね。ホンハリアリ属というのは日本でいうとケブカハリアリや、赤ケブカハリアリなどが属しています。そして多くのハリアリと一緒で、コロニー創設までの間に食料を必要とする、種類になるので、給餌を、かなり頻繁に行う必要があるようです。うまくいった場合は1年ぐらいかけてワーカーが生まれるということなので、結構飼育は難しそうですね。女王のサイズは約1センチあるそうです。結構大きいですね。今回は、南アフリカに生息するホンハリアリの女王を見せていただきました。貴重なアリを、見せていただきありがとうございました。イージーフォトグラフィーさんはインスタグラムでも、活動されてますので、よかったら見てみてください。ありがとうございました。次に甲斐さんのアリを見せていただきます。アリ飼育歴は1年5ヶ月ということです。まず見せていただくのはこちらの飼育巣、すごいですね。溶岩石を使った石膏巣ということです。巣部屋などの部分を、溶岩石でかたどってあって、それを石膏で固めているという、形のようですね。飼育巣の、制作の様子は YouTube でも公開されているようなので、ぜひ、見てみてください。そして、その飼育巣の中に黒山アリ、こちらも1年5ヶ月飼育されている黒山アリということなんですが、そちらが入居しています。なんでしょう、すごく居心地が良さそうですよね。通気性や水はけの良さそうなこの溶岩石ですが、周りを石膏で固めてあるので湿度の管理も、十分可能という形でしょうか。一つ難点は、結露がしやすいということのようです。確かにこういったキューブ型の、石膏をたっぷり使った、飼育巣ですね。僕も以前、作ったことあるんですが、結構結露が激しいイメージがありました。たまにこういった結露がなくなる瞬間が撮影のチャンスということです。また甲斐さんは、屋外での飼育をされているそうで、夏場は凍ったペットボトルや冬場はカイロなどを使って温度管理をされているそうです。結構屋内で、アリの飼育をされている方が多いんじゃないかなと思うんですが、屋外でも、飼育管理が可能ということで、こちらもとても興味深い、飼育方法だなと思いました。ということで、溶岩石を使った素晴らしい石膏巣と黒山アリのコロニーの様子を見せていただきました。甲斐さんは YouTube でも活動されておりますので、よかったらそちらのチャンネルもぜひ、見に行ってみてください。では、甲斐さんありがとうございました。
次に浜田屋チャンネルさんのアリを見せていただきます。飼育歴は今年の春からということです。見せていただくのは胸赤終わりのコロニー。映像は何ヶ月か前の、映像だそうなんですけれども、今年の春からの飼育で新女王1匹とワーカーが10匹程度、見えている眉は第2世代のワーカーということですね。とても順調に成長しているのではないでしょうか。飼育に使われているのは四角い石膏巣、このタイプ一番使いやすいですよね。胸赤終わりの飼育にもとても適しているので、飼育管理もしやすいのではないでしょうか。飼育の際に気をつけられている部分として振動を与えないということをいただきました。特に新女王やこういった初期コロニーにおいては、振動などのストレスを与えることは、結構コロニーの成長に直接的にダメージを与えることがあるので、とても大切な点ではないでしょうか。この胸赤終わりのコロニーなんですけれども、その後アクシデントがあって女王が死んでしまったそうです。順調に成長していただけにとても残念ですね。ですが、来年の春、また新しい女王が採集できたら、この残ったワーカーたちに新しい女王を迎え入れたいという考えを持たれているそうです。うまくいくといいですね。ということで、浜田屋さんには胸赤終わりの初期コロニーの様子をシェアしていただきました。また、YouTube でも活動されておりますので、よかったらそちらの方もぜひ、見に行ってみてください。では、浜田屋さんありがとうございました。次に目指せアリ博士チャンネルさんのアリを見せていただきます。アリ飼育歴は1年とのことです。見せていただくのは黄色シリアゲアリの新女王グループですね。7匹の新女王が同じ飼育室内で同居しています。黄色シリアゲアリは多女王性のアリなので、このように複数の女王が同じ飼育室内で同居することが可能です。この、黄色シリアゲアリの新女王について、思い入れを、コメントいただいてます。黄色シリアゲアリ女王の採取のために何度も繰り返し10日採集に足を運んだということですね。これは何か特定のアリの種類を狙って採集に行かれたことがある方は皆さん共感できると思うんですけれども、この時期に飛んでいるはずなのになかなか女王が見つからないと。で結局繰り返し同じ場所に足を運んじゃうんですよね。ちょっと天候が違ったりすると1日違うだけで全く成果が変わってくるので、そういったところが面白いところですし熱中できる、部分なのではないかなと思います。こちらは飼育室の様子です。飼育室に関しては自作の石膏巣を使われているようですね。こちらはセリアで購入したカーペット病、画鋲のようなものですかねの、ケースに石膏を敷いていますということです。セリアなどで売っている画鋲やピンなどが入ったこういう容器すごく使えるんですよね。大きさもちょうどよくて小型のコロニーなどにはすごく適した飼育室ができます。天板の部分に給水口が開いていて、給水口についてはチューブに、綿棒の頭を入れてキャップ代わりにしていますということですね。結構細めのチューブが刺さってるんじゃないかと思うので、ちょうど綿棒などで線ができるいいサイズなんですね。こういう身近なものを使って飼育室を作るっていうのも自作の飼育室作りの楽しいところですね。また、目指せアリ博士チャンネルさんからは、もう1コロニー黄色シリアゲアリの女王のグループの映像をいただいています。1コロニー目と同じく7匹の新女王が同居している状態です。また、採集された場所については1コロニー目とは違う場所で採集した女王のグループのようです。この女王たちは、スーパーに立ち寄った際に黄色シリアゲアリの大群に出くわして興奮して採集したというコメントをいただいています。黄色シリアゲアリの飛行時期にはコンビニやスーパーなどで、タイミングが良ければ黄色シリアゲアリの女王が何十匹と集まった大群ですね、こういったのを見られることがあります。
ちらがシークスの様子です。シークスも1コロニー目と同じタイプの自作の石膏ケースを使われているようです。違う点は、容器となっているのが、ゼムクリップのケース、こちらを使われているようです。飼育の際に心がけていることは、発泡スチロールケースに入れてできるだけ温度や光が変化しないようにしているということだそうです。新女王の時期には特に光とか振動ってとても敏感なので、発泡スチロールに入れてあげてるっていうのはとても手厚い対応ですね。また、餌については粉ミルクと蜂蜜を混ぜた、特製のオリジナル餌を与えていますということですね。粉ミルクってちょっと興味ありますね。栄養などいいんでしょうか。新女王の時期ですが、何回か餌をあげることで体力的にも安定するので、こちらもこれから越冬を迎えるこの新女王たちにとってはとても良い栄養補給になっているのではないでしょうか。ということで、目指せアリ博士チャンネルさんには、黄色シリアゲアリの新女王、7匹ずつに分かれた2グループを紹介していただきました。目指せアリ博士チャンネルさんは、Twitter や Instagram でも投稿されているので、そちらもよかったら、見てみてください。では、目指せアリ博士チャンネルさん、ありがとうございました。次にアンツダウンアンダーさんのアリを見せていただきます。オーストラリアの方でアリ飼育歴は4年とのことです。見せていただくのはオーストラリアに生息するキバハリアリの一種。37匹のワーカーがいて、こういった飼育数で飼育をされているそうです。コロニーの半分は餌場の、こちらの試験管の中に住んでいるそうです。飼育の際に気をつけていることは、まずは噛まれないように心がけていますということですね。キバハリアリ、大きな牙とそれから毒針を持ってますので、なかなかちょっと扱いは気をつけないといけないアリですね。また、彼らは数日ごとに蜂蜜を大量に食べ、コオロギもたくさん食べますということで、餌やりも結構頻繁にしてあげないといけないという感じなんですかね。で、このコロニーについてコメントいただいてまして、このコロニーは私にとって非常に特別なもので、私のお気に入りの種の一つで、私が保持している中で最大のものですということです。確かに結構大きなアリでですね、調べてみると女王が13ミリ前後、ワーカーも10ミリを超えるそうなので、結構大きなキバハリアリなんですね。今回はなかなか日本では見ることのできないオーストラリアのアリを見せていただきました。また、アンツダウンアンダーさんは、アントキーパーズチョイスというお名前でインスタグラムもされておりますので、よかったらそちらもぜひ、見てみてください。それでは、アンツダウンアンダーさん、ありがとうございました。次にゆっくり実況マリモさんのアリを見させていただきます。アリ飼育歴は半年ということです。見させていただくのはトビイロケアリのコロニー。まずは飼育巣の全体像はこのような感じで、丸型の小型石膏巣に餌場を連結した飼育巣を使われています。こちらがコロニーの様子ですね。こちらのトビイロケアリなんですけれども、初めて飼育したのでだんだんと成長していくのが面白いですという、コメントをいただいています。初めて飼育ということなので、新女王からこのトビイロケアリスタートされたと思うんですが、すでにワーカーが40匹ぐらい、いるでしょうか。結構順調ですね。トビイロケアリは、割と飼育がしやすい、アリの部類に入るかとは思うんですが、反面、新女王が突然死してしまうというケースも結構あるアリなので、上手に管理をされてきたということと、あとは採集された新女王が結構健康的で、調子の良い女王だったのではないでしょうか。また飼育巣に関しても、丸型の石膏巣コンパクトに、上手に作られてますし、天板の給水口もあるので給水の管理もしやすそうですね。
1年目の、冬を迎えるまでに40匹前後の規模までコロニーが成長できているので、また来年以降、楽しみなコロニーではないでしょうか。数的には1年目で40匹前後なので、順調にいったら、例えば200匹とか、それぐらいは、十分2年目でも成長する可能性があるのではないでしょうか。そうなってくるとまた一段階大きな飼育巣を用意したり、また新しい楽しみが生まれてくるかもしれませんね。ということで、トビイロケアリの飼育半年のコロニーを見せていただきました。ゆっくり実況まりもさんは、Twitter、Instagram でも投稿などされておりますので、よかったらぜひそちらもチェックしてみてください。では、ゆっくり実況まりもさんありがとうございました。次に、友明田口さんのアリを見させていただきます。アリの飼育歴は約半年ということです。見させていただくのはこちらのクロオオアリのコロニー。このコロニーは約2ヶ月半ほどの飼育期間になるそうです。こちらのクロオオアリはネットで購入をされたそうです。また飼育巣の方もネットで購入された商品ということです。女王が1匹と、ワーカーが15匹前後の規模になるので、おそらく、1年目の初期コロニーということになるのではないでしょうか。結構いい画質で撮っていただいたので、腹部の毛がよく見えますね。クロオオアリは、腹部にこういった金色っぽい毛が生えているので、光が当たると、綺麗に輝きます。また、この女王アリなんですけれども、右の中脚、真ん中の足ですねの、先端が欠けているようです。ただ特別深刻な怪我ではないように思います。こちら飼育巣全体ですね、綺麗な餌場と、居住スペースにはこのような細長い飼育巣を使われているようです。これ石膏巣ではないので、おそらくこの下の段に水を入れて、この網目のとこから湿度が供給されるという仕組みですかね。はい、ちょっと面白い仕組みです。このクロオオアリのコロニーなんですけれども、2代目のクロオオアリだそうです。最初に飼育をされたクロオオアリは死んでしまったそうなので、この2代目のクロオオアリはより丁寧に飼育をしていますということです。飼育巣など全体的に見てもとても綺麗に飼育されているように思えますし、あとはこれからの冬の期間ですね、乾燥などに気をつけて管理をしてあげたら、また来年引き続き成長してくれるのではないでしょうか。ということで、クロオオアリのコロニーを紹介していただきました。友明田口さんありがとうございました。次にマイズムチャンネルのゼブコウさんのアリを見させていただきます。アリの飼育歴は1年ということです。見させていただくのは黄色尻上げアリの女王たちです。まずは、この大きな自作の石膏巣が目を引くんですけれども、これについてはどういった飼育巣なのかというのを、ゼブコウさんの YouTube 動画でも、説明されているので、よかったらそちらも参考にされてみてください。名前がですね、湿度先の付き斜め置き型石膏巣というそうです。基本的なコンセプトは、飼育室内にある6つの部屋それぞれで、湿度の差をつけて、アリたちに快適な環境を作ろうという、そういうコンセプトのようですね。右下の部屋に給水口がつけてあって、そこから段階的に、各部屋に水が行くような仕組みになっているようです。室内の様子です。黄色尻上げアリの新女王14匹が同居している状態のようです。この14匹は飼育当初から変わっていないようで、淘汰などはまだ起きていないということですね。またすでに産卵も開始されています。
飼育管理については、飼育室の、コンセプトに表れているように、給水のタイミングなどに特に注意を払って管理をされているそうです。現在新女王たちは、この右側の真ん中の部屋にずっと居座っているようですね。女王の数が結構多いので、長いスパンで見たら、どこかの時点で女王の淘汰というのは起きるかもしれませんが、まずは、来年の春になってワーカーたちがたくさん生まれて、このバリエーション豊富な飼育室の部屋をですね、たくさんのアリたちが活動するような状態になったらいいんじゃないかなと思います。ということで、黄色シリアギャリの新女王グループを見せていただきました。ゼブコウさんは、YouTube、Twitter などでも活動されていますので、そちらもよかったらぜひ見てみてください。ゼブコウさん、どうもありがとうございました。次にファインアンツさんのアリを見せていただきます。アリ飼育歴は2年ということです。アメリカの方で、今回見せていただくのは、カンポノタス・デシピエンスという、大アリの仲間ですね。でファインアンツさんには、音声付きの動画を送っていただいているので、先に情報の方を、読ませていただきます。私は彼らの美しい、オレンジ色や赤色の色が大好きです。また、彼らの活動の仕方が大好きです。新しいワーカーがこのコロニーに入荷するたびにこの喜びを感じます。このコロニーは生後9ヶ月で、すぐに成長が加速していきます。間もなく試験管から、出す予定です。移動、引っ越しする予定ですという形ですかね。それではじゃあ映像の方をご覧ください。Hey guys, my name is Finance, and in this video I will go over my Camp Notice Decipins colony. Camp Notice Decipins is the largest current colony I have. I love the orange-red color of these beautiful ants and the way they're active, and I get a great sense of joy every time a new worker encloses. This colony is 9 months old and are finally speeding up rapidly in their growth. Soon they will move out of their test tube. Thank you for watching this video, and if you enjoy content like this, please subscribe to Finance. はい、ということで美しいアリでしたね。ファインアンツさんありがとうございました。ファインアンツさんはインスタグラムとそれからストアも持たれているようなので、よかったらそちらもぜひチェックしてみてください。ありがとうございました。次に川博さんのアリを見せていただきます。川博さんには先ほど筑紫トゲアリを見せていただいてましたので、こちらが2コロニー目となります。何のアリでしょうか。
この周囲にある他のアリのコロニーも結構気になりますが、こちらの真ん中のコロニーですね、大きな餌場に丸型の石膏巣、石膏には青い色がついてる感じですかね。はい、こちらのアリはトゲアリのコロニーです。トゲアリは先ほどのチクシトゲアリとは違って寄生種ですね。とても美しいアリですが飼育が難しいアリの一つです。こちらのトゲアリにつきまして、トゲアリの女王を去年クロオオアリのワーカーに寄生させました。クロオオアリワーカー8匹でスタートして今は3匹まで減っています。トゲアリは産卵しては殖卵するのを繰り返して、やっと3匹のワーカーが誕生しました。クロオオアリが餌場の外勤、トゲアリワーカーが卵のお世話をしています。来年はどこまで増えるのかというコメントいただいてます。やっぱり難しいアリですね。クロオオアリを寄生の対象として使われて、現在クロオオアリが3匹、トゲアリのワーカーが3匹という状態ですね。ただ、クロオオアリのワーカー8匹という、小さな規模でスタートされて、トゲアリのワーカーが誕生するところまでいけているというのはすごいことではないかなと思います。このトゲアリの寄生に関してはいろいろな方が試行錯誤されていると思うんですけれども、クロオオアリやムネアカオオアリの女王がいるコロニーに、寄生をさせるというのが一番自然の、本来の形に近いと思うんですけれども、飼育環境ではこのようにワーカーのみの、集団に寄生させることも可能です。ただ、女王がいるコロニーに寄生させる、時よりも、ワーカー集団のみの、時の方が確率は難しいようなので、ワーカーのみで成功されているというのはまた勇気を与えてくるのではないでしょうか。ということで、トゲアリのコロニーをシェアしていただきました。川広さんありがとうございました。次にリューズクリーチャーさんのアリを見せていただきます。アリ飼育歴は3年ということです。見せていただくのは偽ハリアリの新女王。まずは飼育巣ですが、丸型のケースに半分を石膏、半分を土を使って、自作をされているようです。石膏の部分には小さな巣部屋が作ってありますね。これどうやって作ったんでしょうか。この偽ハリアリにつきまして、大きさは2ミリぐらいでとても小さいです。ハリアリ類は餌をあまり貯められないそうなので、2日に1回程度こまめに餌を与えています。餌はトビムシを与えています。ワーカーが誕生するまでは女王自ら餌を探しに行きます。1週間ほどで産卵が始まりました。女王はワーカーと違い目が黒くて可愛いです。全体的に気褐色でとても綺麗です。偽ハリアリを新女王から育てるのは初めてなので、頑張ってワーカー誕生まで育てていけるといいなということですね。偽ハリアリの新女王をまず見たことがある方はほとんどいないんじゃないでしょうか。偽ハリアリはですね、臨床に住むアリの一つで、臨床では普通種の一つだそうなんですけれども、なかなか目にすることのないアリではないかなと思います。で、小さなハリアリの仲間で、ハリアリの仲間の女王の特徴の一つとして、ワーカーが誕生するまでの間ですね、女王自らがこのように餌を探しに来るという行動をとるみたいですね。今ちょうど餌を探しに来て、地表を、歩き回っているところでしょうか。この上の方に巣部屋につながる穴があるんですかね。入っていきそうですね。で、あとはですね、目についてもコメントありましたが、ワーカーはですね、目がほとんど退化してないような感じなんですけれども、女王については目があります。なので女王は目が黒くて可愛いですというコメントもいただいてましたね。大変貴重な巣穴に入りましたね。大変貴重な偽ハリアリを見せていただきました。リューズクリーチャーさんありがとうございました。次に北間さんのアリを見せていただきます。北間さんには先ほどトビイロケアリも見せていただきましたので、2つ目のコロニーということになります。
今回見せていただくのは黄色シリアゲアリの新女王たち、12匹でしょうか、黄色シリアゲアリの新女王がいます。産卵も結構すごいですね。かなりの数、すでに産卵が開始されています。でこの黄色シリアゲアリなんですけれども、夜に公園に行って9月10日ぐらいに、たくさんの女王を採集しましたということで、採集された時の写真をいただいてます。すごい数ですね。まさに、女王アリの塊という感じで、運がいいと黄色シリアゲアリの結婚飛行の時期にはこういったものが見られます。それらを採集されて、女王が4つのグループに分かれているようですね。飼育数に関してはトビイロゲアリの時と同じく、湿度の確認機能付きの、丸型の石膏巣に入っているようですね。女王はそれぞれ10匹以上のグループになっているようです。産卵もすでに確認できますね。黄色シリアゲアリが本格的にコロニーを立ち上げるのは来年の春になることがほとんどですが、飼育環境の場合は室温で管理することが多いので、この時期でもこのように卵を産み始めるというケースが結構あります。また、これ今蓋を開けて撮影されていると思うんですが、あまり新女王が慌てたりすることがないアリなので、こんな風に蓋を取って撮影することも可能です。綺麗に映りますね。また、貴重なシーンも、映像をいただきました。これ結婚飛行直後のですね、地面の様子だと思うんですけれども、黄色シリアゲアリ結婚飛行を終えた女王たちが、集団で巣穴を掘っています。お尻を上に向けてみんなで巣穴を掘っている形ですね。クロナガアリなんかだと、こういった場面結構見かけるんですけれども、黄色シリアゲアリの場合はこういう場面初めて見ました。皆さんは見たことあるでしょうか。一つはクロナガアリは日中に飛ぶんですけども、黄色シリアゲアリ結構夜なので、なかなかこういう場面お目にかかれないんではないでしょうか。貴重なシーンどうもありがとうございました。ということで、北間さんの黄色シリアゲアリ、シェアしていただきました。ありがとうございました。いかがだったでしょうか。アントビデオエキシビジョン第1部はこれで終了になります。さまざまなアリ、さまざまな飼育方法、愛好家の皆さんのたくさんのこだわりが見れて、初心者の方からベテランの方まで楽しめる内容だったのではないでしょうか。アントビデオエキシビジョンは第2部へと続いていきます。第2部でも様々な愛好家の方のアリ飼育が楽しめる内容となっておりますので、ぜひそちらもお楽しみください。ここまでの進行はアリのエンサイクロペディアが務めさせていただきました。皆さんありがとうございました。